じゃあ、はーちゃんどうぞ。手作りパズルを作ります。はい、はい、はーちゃん、手で伸ばせる、手で伸ばせる、パパやって、はーちゃん嫌だから、パパ伸ばしていきます。はーちゃんも一緒にお願いします。いや、嫌だ、こっちやって、パパ。あ、楽しい。あ、スライムじゃない、スライムだね、はーちゃん触ってもらえる、スライムだったらヘビでしょ。端っこの方までね、伸ばしますよ。スライムだって、スライムでしょ。はい、こっちの方まで伸ばしてください。違う色になってる、違う色になってる、違う色になってる、違う色、端っこの方まで伸ばしていきます。違う色だ、やっと大きいなります。はい、ありがとう。先に次伸ばしておきます。はい、そしたら絶対こうってしましょう、こうってしましょう。次は、このね、内側の大きさに切って縫ってね、こっち側の段ボール使います。これと手になるものね、ここに、はい、さっきと同じように糊をお願いします。じゃあ次はこのね、フレームにこの紙をつけていって、ちょっとね、可愛らしいフレームにしたいと思います。両面テープで、ここをつけていきます。おーい、どう、うん、見てました。そしたら、今、はなちゃんが剥がしてくれたので、こっちはするね、今からこうやって、これ、両下の乗り、そしたら、ちょっと待ってね、そういうことそしたら、切っていきます。ここを巻き込みますので、切っていきます。なんだ、ピッピッピリって。はい。3。あ、OK。この辺になっちゃえば。込んでいきます。焼いてるの、今。見て、パパ。見て。はい、隠れてきました。見て見て、焼いてるの。先ほどね、乾かしてる間、ちょっとね、こうやって重しをしておいときました。で、次ね、これ全部貼り付けが終わったので、今度はね、このフレームと土台をね、つけていきます。で、先ほどと同様に両面テープで貼っていきましょう。で、はい、これでフレームが完成しました。あとはこれをここにパズルとして入れるために、はなちゃんに、じゃあはなちゃんおいで、今ね、これ表面こう貼ってあります。裏面にはなちゃんに、じゃあ端から端まで行くように道路お願いします。よーい、スタート。じゃあ次ね、今線を引いたので、これをね、カッターで切っていきますけど、カッターはアナちゃんはね、触れないので、パパが切っていきたいと思います。切れましたね。合ってるね、合ってるね、合ってる。これじゃあ、はめとってみるか。上、はい、ぴったり、完成です。ママ、出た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 、ね、パパどれ、パパどれ好き、これの、パパこれ好き、うん、パパこれも好き。今ね、はなちゃんが好きって言ってくれたこれ、はなちゃんいつも絵本読んでるよね。はなちゃん可愛いやつがいい、ね、絵本の表紙をコピーして、作ってみました。で、もう一つこっちは美術館のね、チラシを少し切って、作ってみました。で、このね、はなちゃんがね、今パズル外してますけど、この下はね、こうやって、あー、ついたよー、あー、ついたよー、あー、ついたよー、裏ですね。ああ、動いてるよ。チラシの裏なんかをここにね、貼って、少しね、可愛らしく。ああ、取れたよ。マスキングテープでね、こっちはやってまーす。他のね、いろんなインターネットでね、サイトの方でもいろんな方が作ってます。それを在宅で、時間を過ごすことが多くなっていますので、飲んでみてください。じゃあ、はい、じゃあ、バイバイって。バイバイ。はーい。